そよごは、持ちの木か持ちの貴族の常緑を高目。別名ふくらしば、そよぎ、ふくら餅、打ち出しそうよご。和名そよごは、風に、戦いで葉が、特徴的な音を立てる様が由来とされ、線と表記される。常緑樹で冬でも葉が、青々と茂っていることから、そよごの表記も見られる。そよごは、常緑樹全般に当てはまることから、これを区別するために、 グガラソヨゴとも表記される。中国植物名でもグガラソヨゴと表記される。ふくらしバの別名は葉を加熱すると内部で気化した水蒸気が漏出することができず、葉が音を立てて膨らみ破裂することから、ふくらし葉が語源とされる。中国、台湾及び日本の本州中部以西、四国、九州に自然分布する。本州における 分布の北限は、新潟県と宮城県である。山間部によく見られる。そよごの赤く熟した果実上緑の紅葉樹で、樹高は成長すると5から10メートルほどになる。株立ちで多く、枝分かれをする樹形で、枝割りは0.7メートルほど広り、枝は灰色。葉は1から2センチメートルと長めの傭兵がある。葉は五星子、葉心は卵状大円形。 やや角質、光沢があって、のっぺりした外見を持つ。表面は明るい緑で、滑らか、裏面はやや白く中緑が突出する。円は滑らかだが波打つのが特徴。開花期は5から6月頃で、私有異種。尾花、目花ともに計4ミリメートルほどの小さな白い花が、咲き、はっきりした花柄がついて、葉の付け根につく。は液に1から3個付き。 大花は、中産果所に多数まとまって咲く。果実は、直径7から8ミリメートルほどの休憩の角下で、3から4センチメートルの貨幣があってぶら下がってつき、はじめは緑色をしているが10から11月に赤く、熟す。芽株であっても、近くに、お株がなければ欠実しない。餅の木や、黒金餅のように果実が多数密生することはない。根は浅く張るために、 大きく成長すると、台風などによって倒れやすい。果実が黄色くなるものを君のソヨゴ F、オーンタイヤか OE という。また、長野県には、茎が張って根を出し、葉は細長くて虚子が出る変種があり、高根ソヨゴバリエーション、シーン・ジョンシスハラがある。日本には、餅の貴族のものが他にもあるが、多くは短い柄を持つ果実を密集してつける。しかし黒 H、 スゲロキマキシムはやはり長い柄を持つ果実をつけ、葉の形などもやや似ているが、葉に虚子があり、全体にやや小さい。枝が黒っぽい。公園木や庭木として植栽されている。シンボルツリーとするほか、生け垣や目隠しとして、列をなして植えられる。緑と赤い実が楽しまれ、常緑樹にしては、寒さや日陰に強く、北側の緑地や中庭などにも利用でき。 成長の遅い木として重宝される。固く緻密な材質ゆえに、そろばんの玉や串の材料に使われる。また長菜など、工具の柄に使われることも多かったことから、グガラソヨゴと書かれるようになった。歯にタンニンが多く含まれていて、褐色の染料に利用されている。他の餅の木下と同じく樹皮から鳥餅が取れる。日本では以下の都道府県で、 レッドリストの指定を受けている。ありがとうございます。